Galgu Jail High。ビクター HR-S10 通電後、電源オンオフ OK 通電してから、電源オンオフまでの確認となります。電源オン。画面につきましては、画像を参考にしてくださいとのことです。カセット取り出しができませんでした。自動に電源が切れてしまいます。一般的には修理ができないかもしれませんが、経験の方が知っていると思います。AC アダプターパワーパック ACP3 付きで使用可能な限り粉を購入しました。修理後の状態です。つまらなくてすみません。前回のミノルタビデオカセット、レコーダー VT730 のように基板を分解してローディング駆動ゴムベルトなどを確認しました。ベルトはまだ使えましたので他を調べてみました。ロータリーギアの機械油が硬化して回りにくい状態でした。分解して洗浄後戻して専用のグリスで塗りました。なぜかビデオ音声出力と入力が外せる仕組みになっていました。別のアダプターはビデオシステムに装着することができるものです。ミノルタビデオシステム VT730 と同じようにしているらしいです。ビデオカセットテープをインジェクトさせます。ビデオテープを挿入して再生ボタンを押します。他のメーカーよりスタンバイが遅いです。ドラマですが大変失礼いたします。シャトルサーチで巻き戻します。再生。一時停止のボタンは2つの機能があります。もう一度押しながらクイックゴマ送りが可能です。シャトルサーチで早送りを押します。時間モードは3倍です。標準も大丈夫です。停止ボタンを押して巻き戻します。あれ回らないですね。ローディングメカニズムの組み立てる時のミスしました。もう一回分解しなければならず大変です。再生は問題ありません。逆再生時のノイズを隠すようにするにはトラッキング調整すれば見えなくなります。逆再生画面はノイズが入るものが一般的でした。これはパナソニックの同じ製品です。
計算する。Hello.
まだ不具合があるのは、停止後早送りや巻き戻した時はすぐに自動に停止してしばらくするとインサートボタンのランプが点滅していました。システムコントロールデバイスの不良があります。電解コンデンサーの液漏れによる基板の腐食です。ビデオデッキの前面にある基板の電解コンデンサーを交換しました。さっきのように途中で自動に停止しないので大丈夫です。はい、OK。もう一度再生画面を確認します。電解コンデンサーは全部交換はできないけど、一部ずつ不良になることがありますので、考慮していただきたいです。パナソニック製の小型化した電解コンデンサーは液漏れが多かったので注意が必要です。ご視聴ありがとうございました。